普通の乗り換えだったらね、連絡口がありますからそっちから行けばいいんですけどね、今回はね逆乗車券ね買わないといけませんからね。これええのかな。さあ、ということでね、よかった、無事帰りましたね。よっこいしょ。あ、一応ね、これ見たらいいや。さあ、ということでね、名古屋駅までやってきましたけど、今いるのが、これちょっと分かりにくいけど、ここですね、名鉄名古屋。で、本当はね、一宮から行きたかったっていうのは、からね、視線が結構分かれてる兼ね合いで、端っこがね、に行くには結構いいんですよね。ってことで、一応行く予定のところを行くと、端っこから見ると岐阜省、岐阜発から鹿島もあるかとか、新鹿島があり、玉ノ井で、まず弥富に行かなかね。で、ずーっと戻ってきて、厄介なのここなんだよな。東名古屋港もあるんだよな。で、中部国際空港の、ちょっと上にいたら宇都宮があり、高和があり、こんな感じでわーっと分かれてますからね。で、次が高和の次が碧南が、碧南蒲郡ありの豊橋、ここもまた分かれてる豊川稲荷があるでしょ。で、その次がどこになった、ぐーっと戻ってここで、さなげか、さなげ赤池で、離れにある栄町、終わりへと。で、ピューと飛んできて、上飯田、御嶽。で、これで見ると、新刈りからあれになってますよね。犬山から、新運河があって。ここ、あれなんかターミナル構造になってるのかな。新運河から、ずっと行って、またメートルに行くって感じで、特にこの下側のところですね、これがいわゆる大きな絡めて、この名鉄名古屋、神宮前、金山神宮前、ここを軸にしていろんな視線がありますからね。まあ多分近鉄が全般的にねだだっぴどいで、名古屋から京都大阪、南吉田とかがあるのと比べると、案外名鉄線だけで行こうと思うと、こことかね、中部国際空港から大阪を越えて回らないといけない。それで、高和から碧南行こうと思うと、ぐーっとまた神宮前まで持ち込んだ方はね、結構複雑ですからね、今回はね、結構いろんな、裏技使いながらね、やっていくことになると思います。まあ、裏技といえば、まずこれからそうですね、2 day フリーキープということで、これが統括表、領収書が出てるのかな、っていう感じで、で、こっちが本物のチップですね、こっちを通していけばいいみたいです。で、名鉄名古屋、人がいっぱいやからな、とりあえずどこから行ったらいいんだ、もう東名古屋港には行けないはずなんで、この時間やと、中部国際空港、ここは宇都宮、こっちから行ったら、中部国際空港行ったら行くか、とりあえず。とにかくあらゆる電車が来ますからね、一宮積んどったとはいえ、一宮の方に積んどったんで、岡崎方面壊してくねえんだよな。ちなみに、2日間で4000円ですね。で、1日だと3400円だったかな、まあ、プラス600円でもう丸1日プラスできますから、全然ありはありです。で、中部国際空港かな、書いてあるな。まあ、ここから普通に豊橋とか蒲郡行っただけで1100円かかりますからね。つるつると移動しとったら全然元は取れるぞ、いうわけでございますね。で、早速ね、こいつ通して、中国国際空港かな、まずは。次はニュースカイか。ニュースカイで行かなかな。何分、9時50分発のニュースカイか。まあ、とりあえず先に通していきましょうか。よいしょよし。で、中部国際空港方面はこっちから
せんけど、ミニスカイで行った方がええか。よいしょ。9時30分ではさすがに間に合わんから、これですね、9時50分、のやつで、1枚と、そう、あの距離にかかわらず一乗車でいくらみたいな感じですもんね。で、通路側にとこかな。通路側やったらそこでもいいですよってすると、まあ、360円でいけるみたいですね。で、これで予約に同意して購入と。お、文字書いた。よし、これで中部国際空港が9時50分発でね、まあ、10分後ちょうどいい時間ですね。で、座席は2号車か。はっはっは、まあ、こんな感じでうわーっと人が置いてくるんやけど、すごいな。こっちが降車メインで作ってありますからね。で、普通は乗車口はね、こっち、乗車はこっちの方からの、で、こっちが降車、今ダーッと降りてきましたけどね。ですけど、ミュースカイの場合はね、ミューチケットを持ってる人はこっちから乗っていいよっていうルールになってるんでね、今回はどうぞちょっと開けていただきましょう。こっちからだとね、取りやすいんですよね。ありがとうございました。名古屋、名古屋です。ミューチケットはそこから買うことができます。で、先ほど見たように旧国際空港に行ってね、ニュースカイに乗ろうと全部ね、特別車なんで買わないと取れませんからね。でも、特許はそういうふうに一般車が来なかったのが、この前一応見えた時に乗ったのがこれですね。だけどね、とにかくうるさい時代、列車が来てない時間がないですからね。こっちにしよう、こっちにしよう、こっちはきちんと行こう。で、2号車日本車でこれあたりでいいのかな。ニュースカイは Thank you.
な風にいろんな方面のデータがあって、この前もちらっと言いましたけど、あそこに書いてありますけど、これ全部一つのホームですもんね。そんな中にこんな攻撃ドーマーというまで自己共有の世代に入ってきますからね。カオスは、うん、すごいですね。Thank you.